実に滑稽だね。笑えるよ。目が回ってるのかな、それとも息ができないのかな。あんたがあとどのくらいでくたばるのか見物するのも楽しいよ。ああ、でもそれじゃ拷問する楽しみがなくなるね。私さ、あんたにはあの釘台を使ってやろうとずっと心に決めてたんだよね。あんたが自分の薬で死ぬのが早いか、両手女子に釘をたらふく食らって痛みで行くのが早いか、ぜひ見てみたいもんだね。よし、決めた。そうしよう。んじゃ会場を移そうか。楽しい楽しい地下祭具殿にね。場所を移すためにちょいと眠っててもらうよ。おや、まだその程度の元気はあるわけだ。そうでなくちゃ面白くないよ。あんたにはいろいろ聞きたいことがあるしね。無駄に抵抗しない方がいろいろと辛くないよ。もっとも抵抗しなくても辛い目に遭うだろうけど。残念だけど、あんたの誘いは断るわ。この冷血女が。あんたらの御三家の血塗られた歴史に比べたら、私なんてとてもとても。それを古出家当主様に褒めてもらえるなんてね。ちょっと光栄だね。んで、そのフラフラな体で、包丁一本で抵抗してみせる。立っているだけでも限界なくせに。そうね。あんたの言う通り。これがどうも私の限界。お前なんかに召し取られて殺されるくらいなら、悪いけど、お先に退場させてもらうわ。退場？できるならしてごらんよ。じゃあね。さよなら、冷血女。お前なんかに、殺されてたまるか。
勝った勝ったぞ私は勝った打ち勝ったうわその時、私ははっきり悟ったよ。あんたは知っていたんだ。あの夜、親類たちが集まって何をするのか、ただの宴会じゃないって知っていたんだ。知らない。本当に知らなかったの。はあ？なわけないでしょ。あんた、あの日だけ嫌にしつこく絡んできたじゃない。タイの刺身なんて食べたことない。食べてみたい。いつもミオンばかりずるい。私にもって。普段ならおとなしく納得するくせに、あの日だけ必要に。知らないの？本当に知らなかったの？あんな恐ろしいことになるなんて、思ってたら絶対に言わなかった。どうだか。あんたはいつも妬んでたじゃない。ミオンばかりいい目にあってずるいって。だから私が気を利かせて、たまに入れ替わってあげてたんじゃない。あんたはそれに満足していなかった。より一層妬んでいったんだ。そしてあの夜の意味を自分だけ知り、私から奪ったんだ。ミオンを奪ったんだ。ミオンを返せ。私がミオンなんだ。私が園崎ミオン。お前はシオンなんだよ、シオン。ミオンを語るな、偽物が。
髪をほどけしよん。ミオンは私だ。ミオンはここにいる。お前がミオンじゃない。だから語るな、二度と私を語るな。聞いているのかシオン。聞こえているのか。聞こえているなら返事をしろ。私に返事を届かせろシオン。ミオンであることがこんなにも素晴らしいなんて、すごいよ。体全体が言うことを聞く。頭の回転が優れた気がする。そうだよ、ミオンは万能なんだ。味噌カツのシオンとは違う。落ちこぼれのくせに下手なミオンの振りなんかしやがって、それが私にとってどれだけむずがゆかったことか、わかるでしょ。あんたになら。シオン。はい。おね、シオン、あんたには罪がある。あんたは今までミオンだった。園崎家の鬼を継ぐミオンという強い立場がありながら、サトシ君を救わなかった。救おうとしなかった。サトシ君を救うための100億の瞬間があったはずなのに、あんたはその全てを見殺しにすることを選んだんだ。私は許さない。お前を許さない。お前が私だったらサトシ君を救えていたのに、お前が私を奪いサトシ君を殺したことを私は絶対に許さない。私はお前を殺すだろう。絶対に殺す。サトシ君の胸に見合う殺し方をしてやる。一番残酷に殺す方法が何なのか、今日から毎日考えて過ごしてやる。シオン、私がそれを思いつくまでのわずかな日々を、いつ殺されるのか、どう殺されるのかに怯えながら過ごすがいい。簡単には殺さない。むごたらしく殺す。殺した後はサトシ君と同じ井戸に放り投げてやる。そしてサトシ君にあの世で謝ってこい。それが私を語り続けてきたことへの報いだ。報い、報い。お前の罪。うわその崎です。いつもお世話になってるでございます。北条と申しますですわ。あ、佐都子、どうしたの。夜分遅くに申し訳ありませんわね。うちの理科がお邪魔してませんこと。あ、来てるよ。あら、まだお邪魔してますの。もう夕飯の時間ですのに。ねえ、さとこ、実はね、今日さ、ちょいとおかずを作りすぎちゃってね、リカちゃんにも夕食を振る舞ってるんだよ。え、そうなんでございますの。さとこも来なよ。さとこの分もあるからさ、リカちゃんはもう食べてるよ。盛りかったら。わかりましたわ。ちょっと片付けをしてから回りますわね。ではごめん、遊ばせ。うん、待ってるからね。じゃ。圭一、さっきから呼んでるぞ。電話だ。園崎さんから。園崎さんって、どっち？姉？妹？
そんなのは知らん。自分で出て聞きなさい。もしもし、ミオンか、シオンか。私です。シオンです。こんばんは。シオン、その、昨夜はすまなかった。つい興奮して